海のギャング、シャチ。シャチは通常、体長5メートルから8メートル、体重3トンから6トンほど。正式な記録では最大で体長 9.8 メートル、体重10トンだ。天敵などはいなく海の絶対的王者と言えよ。シロナガスクジラ。あの悪魔のようなホホジロザメでさえ捕食対象だ。シャチはほとんどの海域に生息し、北極や南極から熱帯地域までと体のスペックが高すぎる。その上シャチは非常に知能が高く、群れで協力して狩りを行うぞ。肉食性で、魚から大型哺乳類まで何でもありだ。しかしサメと違い人間を襲うことはまずないときてる。よくヨットやボートなどの横について一緒に泳いだりしているのはよくあることだ。だからといってもちろん一緒に海に入るのは危険だぞ。